はい、案の定ですね、警察官に目をつけられちゃったんで、ちょっとおっかなびっくり、短めに持ち替えて歩いてます。今日は滞在実質5日目、お腹壊して疲れちゃいました。そこのね、多分ね、大統領府なんじゃないかと思うんですけど、警戒が物々しくて、軍警察みたいな人がですね、うよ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 歩いてます。それから辻々にですね、なんかこう交番みたいな、ちっちゃな交番みたいなのがあって、そこでもいろいろ警官が目を光らせてるっていう感じです。で、今日はですね、名古屋劇場また閉まってまして、これ時間間違えたんですけど、それから、国立、歴史博物館ですか、さっき行ってきまして、ガンダーラ仏に癒されました。ただ私ちょっとお腹痛くなっちゃってですね、お腹壊してるんで、肉の食べ過ぎですかね。いやー、もう疲れましたね。とはいつですね、プロフセンター行ってないんで、絶対プロフセンター行くぞーと思って、今からちょっと地下鉄の方まで歩いてます。お、なんか面白い。これ教会ですかね。なんか出てきました。向こう見てください。へー。なんかこう、なんでしょうね、これは。はい、気になります。まあ、ちょっとあんまりここでビデオ回してると良くないんで、この辺で失礼したいと思います。では、さよなら。はい、さっきのね、警官に睨まれたところから、反対側に来ましたよ。地下道を通ってね。ここ、なんでしょうね。ここ、コウノトリの門みたいな感じで、多分あれ大統領府なんじゃないかなと思ってですね、またここでも睨まれる可能性あるんですけど、さすがにここは撮影ポイントなんだし大丈夫なんじゃないかなと思います。ちょっと軍の人たちもここに、いないように思います。掃除の人がいますね。いや、ほんとしかしいい天気です。嫌になるぐらいいい天気で、今までの灰色の空は何だったんだろうって感じですね。雪も結構降りましたよね。おー、これはなんかローマの水道橋のようなもんですけど、何を意味してるんでしょうか。コウノトリはすごいね。これそれこそ地震起きたらこれ崩れ落ちるよなぁと思うんですけど、なんか中に鉄とか鋼鉄でも入れて取ってる、バランス取ってるんですかね。すごいね。これよく見ると、お掃除してますね。で、向こうなんでしょうね、金のボールみたいなのはね、なんかよくわかんないですね。あとキリスト教師なんですかね、マリア様がね。はい、ちょっと上見上げるとコウノトリです。はい、なんかコウノトリが結構シンボルのシンボリックな鳥になってるんですかね、この国の。はい、それではいよいよ地下鉄乗ってプロフセンターにレッツゴー。